ライト級は 62.5 キロリミットです。今大会にはチャンピオンの与座祐希選手も登場いたします。そんな中こちらが龍華、青いグローブ対して赤いグローブ篠原優斗。 K-1 甲子園2015年王者が篠原、2019年に2020年王者が龍華。ちょっともう佐藤さん振り返るには古いデータにはなりましたが、まあ、才能にあふれた篠原選手と一発強さも迫力もある龍華選手ですね。もうでも逆を言えばこの K-1 甲子園もこんな歴史の長いイベントになったってことですよね。本当にそうですよね。もうその K-1 甲子園の王者がベテランと呼ばれる位置にいる、篠原がこれ25戦目、ここまでは17勝6KO 勝ち、まあ、髪をシルバーに染め上げてまいりました。前回は昨年12月弘樹選手に判定勝ち、与座祐希戦からの復帰を果たしています。まあ、対して里見ゆづき戦判定で敗れて今回1年5ヶ月ぶりというのが、右手を前に構えて右ローキックの龍華です。膝のあたりへの蹴り、まあ、関節のあたりも龍華は狙ってくるか、まあ、パンチやハイキックも佐藤さん、龍華は非常にこう強烈な印象ありますよね。そうですね、左の蹴りなんてトップクラスですよね。まあ、ペチペチやってうまさで勝つようじゃ意味がないなんていうふうにですね、里見ゆづき戦以降、まあ、気づきは相当あったそうです。まあ、ですから21歳なんていうところも見てもゆうちゃみさん、はい、本当にここからだよっていう龍華選手。そうですね、私龍華選手多分初見なので、ほほほ、どういう試合になるのか楽しみです。はい、まあ、だいぶ構え高くして左ミドルキック、強い、そしてインロー、まあ、もう龍華そのまま行っていいというセコンドから声が飛んでいます。ハーフキックもあります。ゆうちゃみさん、篠原選手なんてどうですか、テクニシャンだなっていう印象あったりしますか。そうですね、前回見させていただいた時もやっぱり攻撃が多かった気がしたので、はい、今回もちょっと多めでお願いしたいですね。お願いしたい、はい、そうですね、そういう試合やっぱりこの大舞台で見たいですもんね。そうですね、大技も見てみたいですし、もちろん剣を見たいです。まあ、その篠原、赤いグローブなんですが、まあ、今まではパンチに頼ってしまっていたと。佐藤さん、それ以外の組み立てをとても意識したということですが、右ローをバランス崩しています。うまいですね、はい、足場で、篠原選手は本当パンチのテクニックもあるし、まあ、蹴りもローキックとかもいいんですけどね、はい、ちょっとたまにこの伸び悩むとか手数に出せない時とかがあるので、はい、今日はなんかこう吹っ切った試合みたいですね。そうですね、まあ、本当にその素養だけで言ったらもうクラッシュだけではなくて王者クラスと言われて久しいですよね。25歳175センチ、対して左インローを放っていったのが21歳177センチ、龍華です。スーパーマンパンチ一つ、そこにも左打ち下ろしは龍華、しかし篠原は食らいません。ちょっとこう腰を落とすようなスタイルから篠原ですね、赤いグローブ、まあ、リラックスするような構えを見せています。ちょっとこの膝への蹴り、龍華、うん、いい意味で佐藤さん、これいやらしいですね。そうですね、これ見た目あんま分かんないですけど結構鬱陶しいですよね、こういう蹴りは。これ総合格闘技 MMA などで、はい、こうよく見られますよね。相手が前に出ようと思ったところにこの逆に止められちゃうんで、はい、かと思えばこの左ミドルキック、前に出ようと思った時にああやって膝を逆から押さえられると痛いですよね。これ危ないですよね、はいはい、相当。うわー、もう一発、ちょっとゆうちゃみさん、これ想像すると怖くないですか。そうですね、 2,3 ラウンドにどう響いてくるのかっていうのは心配ですね。そうですね、まず第1ラウンドが終了しています。さあ佐藤さん、はい、まず最初の3分ですね、見立てからいただきましょうか。そうですね、まだお互い探り合ってる状態ではあるんですけど、でも龍華選手の1ラウンド目1発目 の、 左ミドルなんかは、まあ、本当去年まで出てて、はい、調子良かった頃のまま の、 いい蹴りを打ってましたね。まあ、1年5ヶ月ですか、空いたと思うんですけど、まあ、コンディションは問題ないのかなと。さあリプレイもご覧いただきます。まあ、こうやって下から崩していきました龍華。まあ、いろいろ狙っていきますね。はい、サンダーっぽいですよね、さ、中国、中国サンダー、はい、武術ですよね。はい、これ横蹴りよく対応しますよね。はい、まあ、ちなみに龍華選手サイドにはもう試合を終えた大沢文也選手がセコンドについています。
まあ、ザウルスプロモーション、まあ、一丸となって戦っています。対しては西の雄、篠原はドゥルガ所属。まあでもゆうちゃみさん、龍華なんですけれども、はい、21歳でこう1年5ヶ月休むって過酷でしたよね。そうですね、1年5ヶ月はやっぱり龍華選手にとって大きな穴だったんですかね。はい、まあ、本当にここからというところでした。女宿氏なので頑張ってほしいですね。そうですよね、まあ、その分も爆発させるこの国技館、膝頭への蹴りもう一発、うわーダメか。で今ロームローとアピールがありますが、佐藤さんダウンと、そうですね、足の付け根だと判断されたのかな、まあ、でもあの分かんないですね、ちょっと今。そうですね、これは下腹部は下腹部になる、なる、はい、股関節でも、あ、ビデオでのチェックがありますね、まあ、こうして現在は K1 グループビデオチェックが導入されています。股関節痛いんですよね、僕も食らったことあるんですけど、半年ぐらい痛かったです、今の映像ではローブローだったか、まあ、篠原選手見る限り、そういう動きなんですが、あ、これ違ったかもしれません。まあ、そのトランクスの範囲の中が一応反則であれば、まあ反則ですけどね。ローブローをもらうときってどのぐらい痛いんですか。それはどこに、あの急所ですか。あ、そうです、まあ、めっちゃ痛いですね、あの信じられないくらい痛いですね。油汗出ます。結構本気で蹴られてるじゃないですか、出血しちゃってる場合もあると思う。血尿とかすごいです。まあ、時々あの試合中でもこうタオルで隠してこうオートしてしまう選手もいますよね。まあ、ですからなかなかこうダメージの範囲も広くなってその周辺に食らっただけでも佐藤さん攻撃が厳しいんですよね。そうそう、多分ロー食らってでも痛いです。となるとローキックも相当食らってますもんね、篠原。そうですね、あー、ローブローとの判断ですね。これはダウンではありません。でも第2ラウンド、これダメージ相当です。そうですね、まあ、筋的なら筋的でダメージもあるんですけど、まあ、股関節への、はい、ダメージも心配ですね。いや、そうですよね、関節部分って結構動作も制限されちゃうんで、はい、ちょっとこう足開きづらくなったりするんですか。そうですね、もうハイキックも打てんくなるし、大丈夫そうかな。そうですね、なんとか、はい、そうですね、正面を向いています。サウスポーでローキック、龍華が放っていきます、青いグローブ。さあ篠原がここから、まあ、突破口を佐藤さんどことしてくるかですよね。そうですね、まあ、こうやってブレイク後の再開をリズム変えるいいタイミングなんで、はい、今左のパンチ、膝から左ストレートは龍華、龍華うまいですね、篠原が入ろうと思ったところ左の膝蹴り合わせてきますからね、はい、足で止めてパンチでダメージを、はい、遠くだと龍華のミドル、近くだと天下王が飛んでくるってなると、はい、結構篠原は攻めづらくなりますよ。あ、そうですね、手詰まりになってしまうとまずい。ローキックにはパンチで合わせてくる、膝いいね、まあ、拳だけではない強さをというのが赤いグローブの篠原です。しかしそれに対して、まあ、見ていてゆうちゃみさん、龍華は本当にこう技豊富だなという印象はありませんか。そうですね、豊富やし目がいいなみたいな感じに、目がいい、そうですね、ちゃんと見えてるという、今もそう、まあ、でもガードの上からでも篠原のパンチ、一瞬龍華バランスを崩した左カウンターですが、これもダウンではありません。まもなく残り時間、第2ラウンド1分です。関節蹴り多用する龍華、さらに外からこのローキックがあります。右ストレート、左フック、篠原、篠原パンチ、顎に当たった、さあ輸血して腹打ち合い、ここにもつれ込めばということですね。篠原今の構えを一瞬で変えて、サウスポーに変えてパンチ打ちましたよ。篠原スイッチしてから、はい、細かいテクニックありましたね。そうですね、まあ、こうした相手を翻弄するテクニック、お手の物としています。10代の時から右のストレート、
リュウカダメージありますよ。いやそうですね、なんとか力を振り絞るように左ミドルキック、ダメージあるから距離感狂ってきますから、あの篠原の距離で戦えると思いますよ。今なら今なら前に出てもいい、はい、ワンツー、今なら篠原の距離で戦える。そうですね、右構え左構えどちらでも強力なパンチ、そして足の裏を使うような蹴りもあります。篠原スイッチする、右手を前に構えています。インロー回したところで第2ラウンド終了です。さあまずゆうちゃみさんに伺いましょう、はい、大きく動きましたがね、どう感じましたか。そうですね、篠原選手がもうね本気を出してきたというか、急にこうスイッチ入った感じがしたので、はい、第3ラウンドちょっと展開変わるんじゃないかなっていう風にも見えましたね。ちょっとこう本気を出せる局面をこう切り開いたような印象ありますよね。そうですね、ちょっともしかしたら狙っ て待ってたんかもしれないですね。さあ佐藤さん、そのあたりも含めいかがでしょうか。はい、そうですね、今このスローでもあるように構えを変えてからの奇襲攻撃でうまく、はい、デューカの距離感を狂わせて攻勢に出たんで、ま、でも押し村くは最後の最後もうちょっと行っちゃってもよかったんじゃないのかなと思いましたけどね。3ラウンド目に勝負を持ち越したんだと思うんですけど、はい、ここ多分篠原勝負かけてくると思いますよ。まあ、行き過ぎても怖いなんていう風にもよく伺いますよね。まあまあ、デューカの左の膝がありますからね、はい。さあライト級の一戦、赤篠原優と青龍か、この第3ラウンドにフィニッシュを持ち越したのか、赤いグローブの篠原です。でもこの1分でね、龍かも多少回復してると思いますよ。そうですか、まあ、これ動きがその中で分かりますかね。龍かです、1年5ヶ月ぶりの復帰戦、まあ、とにかく自分の強さ、勢いだけではない、うまさだけでもないというのが今の龍かです。それに対して考えること、相手への対策を増やしたというのが篠原、ボディへの右、あもうグローブ下げてこうリラックスして篠原の動きです。ちょっとですからこれゆうちゃみさん、はい、篠原の方がこう華麗に舞っているようにも見えますよね。そうですね、なんかこう軽い感じになってきたのかなっていう風に見えますね、はい。まあ、精神面も含めてこうすなるくなったのかという篠原です。左、右は届きません。あ、これ佐藤さんご指摘の通り龍華膝ありますもん ね。あそこで止める、まあ、龍華には外へ出ろというセコンドの指示も飛んでいます。左ミドルキック、これはまだ死んではいません。まあ、龍華の狙いは佐藤さん、逆にこれこのラウンドは何でしょうね。そうですね、まあ、距離の射程の遠いこうミドルとかから、はい、下例えばロー打ってロー打ってミドルとかハイだとかそういうの狙ってるのかな、はい。まあ、やはり蹴りの大砲ですよね。まあ、お互いお互いポイントをどう考えてるかですね。左、ああダウンだ、このフックがダウンとなりました。ちょっと龍華の体浮き上がった刹那にも見えましたかね。これタイミングが悪いなんで、タイミングですけど、まあ、しょうがないですよ ね。左フックでダウンを奪ったのは篠原です。ダメージはいかに龍華、こうなるとゆうちゃみさん、まあ、見たいものは KO ってことにもなりますよね。さあどうだ、篠原の動き捉えていきたい。得意のパンチだけではないという戦いの中です。もう龍華はどう挽回するかですよ ね。残り50秒、そうですね、まあ、これビハインドとなってしまいました。これ多分もうミドルキックではおそらく逆転できないんですよ、はい、何があるかですよね、飛び膝か、パンチ、ね、パンチか、顎先、左右、細かいパンチになると篠原が有利ですよ。当たりますね、はい。いやゆうちゃみさん、はい、篠原の攻撃またこうマシンガン状態になってきましたね。そうですね、もうワンツースリーまでちゃんと打ててるし、このまま篠原選手が勝つのか、龍華選手が KO を取るのか、龍華はもう倒しきるしかありません。時間がない、残り10秒、拍子木が鳴らされました。ここはスウェーバックして、さらに篠原左、右は空を切りますが、もう一発と前に出てくる、決して流すというようなことはありませんでした。篠原第3ラウンド左フックダウンを奪っています。ここはリングに突っ伏した龍華、2人の表情対照的となっています。まあ、佐藤さん大きなダウン一つということです、ね、悔しいですよね、8戦8勝の状態から、はい、お知らせいたします。
さあ復活があっての龍花、番号を奪っている篠原、30対27、赤篠原、篠原1票、3ポイント差です。30対27、赤篠原、これも篠原、30対27、赤篠原、三者30対27の3対0、ユナニマスデシジョン、篠原優斗。いやノーブローだったり苦しい局面、関節蹴りも食らいましたが、そこを突き抜けました。ダウンを奪って篠原優斗、判定勝利。まずはゆうちゃみさんから伺いましょうか、はい、今の感想からください。そうですね、龍花選手もう一声欲しかったなっていうのに見えましたけど、はい、やっぱ篠原選手さすがやなっていう風にも見えました。確かにこう幅が広かったなっていう印象ありますよね、うん、そうですね、篠原。さあこのパンチです、まあ、鼻と口の周りでしょうかね、ドカーンと一発当てましたが、佐藤さんどう振り返りますか。こう龍花もこの結構悔いが残る敗戦だったと思うんですよ ね。で篠原もそういう負け今まであって、でこうやって今勝ち上がって、で辛抱強く残ってこの地位があるんで、はい、まあ、腐らずに頑張ってもらいたいなと。ポテンシャルものすごく高いんで龍花選手は。そうですよね、はい、で篠原選手は篠原選手で、ね、この K1 甲子園王者の先輩の威厳を見せたのかなっていう、途中のリズムをパッと変えた攻撃は素晴らしかったですね。まあ、そうした刀その数で勝ったかなという気もいたします。まあ、くぐり抜けた修羅場の数もちょっと違うぜという25戦目18勝目テクニシャン篠原優斗。